もう限界よ。実家に帰らせていただきますから。私は感情的になり、夫に初めて反抗した。すると案の定、夫は顔を真っ赤にして怒り出した。じゃあ二度と戻ってくるな。離婚届を書いてから行け。そう言って夫は引き出しから離婚届を出して、私に突きつけてきた。私はもう我慢の限界だった。私がペンを取り記入を始めると、夫は目を見開いて動揺していた。それじゃあ今までお世話になりました。ああ、お世話したのは私の方か。私の名前はのぞみ、30歳の専業主婦だ。夫の正人とは結婚したばかりなのだが、私はすでにこの結婚を後悔し始めている。というのも、結婚した瞬間に、夫が豹変したからだ。今まで優しかった彼は、結婚した瞬間に鬼と変わった。あんなに素敵だった彼が一体どうしてこんな風になってしまったのだろうか。疑問に感じても原因はわからなかった。私と夫はもともと仕事関係で出会った。のぞみ、彼は正人君と言ってな、とても優秀な社員なんだ。はじめまして、正人と言います。彼は私の父が経営する会社で働く会社員だった。私よりも2歳上で、仕事で結果を残しているらしく、父からも信頼されていた。私は父の会社の取引先の企業で働いていて、仕事で父の会社に出向いた時に、彼を紹介されたのだ。のぞみはまだ結婚をしていないし、お付き合いしている男性もいないそうだから、どうだろうと思ってな。ちょっとお父さん、いきなり何を言い出すの？私は父が突然彼を婚約相手として勧めてきたのでびっくりした。このまま結婚せずにいるわけにもいかないだろう。それに別に必ず結婚をしろとは言っていない。彼が優秀だから、娘と会ってみてほしいと思ったんだ。一度食事にでも行ってゆっくり話してみるといい。正人さんはご迷惑ではないですか？いきなり父からそんな無茶ぶりをされて。いえ、無茶ぶりだなんて思っていませんよ。むしろとても光栄に思っております。よければ一度お食事に行かせていただきたいです。彼からも積極的にそのようにアプローチをされて、私はドキッとしてしまった。そして実際に食事に行ったのだが、彼はとても優しくて、また話が面白かった。だけど軽い感じもなくて、かなり紳士的でもあった。正直言って、私は彼に惹かれてしまったのだ。父から、どうだった？と聞かれた時は、楽しくていい人だったよと言って、ものすごく気に入ったことは恥ずかしくて言えなかったが、私は父に内緒で彼と連絡を取り、それからも会うようになった。そして何回かデートを重ねた後、私たちは付き合うことになった。彼は結婚を前提にお付き合いをしてほしいと、私の目を見て真剣に言ってくれた。私は彼の告白に OK し、そして父にもこのことを報告することに。父は、おう、付き合うことにしたのか。よかったよかった。と大喜びしてくれた。それから私と彼は順調に交際を続けていった。彼はいつも素敵なデートプランを考えてくれて、そして私のことをまるでお姫様のように扱ってくれる。今まで私は、こんな風に男性から優しく接してもらったことがなかったので戸惑ったが、とても嬉しかった。こんな素敵な男性となら、結婚もしたいななんて私は思い始めていた。そして彼とお付き合いを始めて1年半ほどが経った頃、彼が私にプロポーズをしてくれた。プロポーズの場所は最高級レストランで、夜景が見えるとても綺麗なテーブル席だ。私はもしかしたらプロポーズをしてくれるかもしれないと期待しながら、そしてドキドキしながら彼の言葉を待っていた。すると彼はスーツの内ポケットから指輪の箱を取り出し、そしてそこから指輪を出して、私にプロポーズをしてくれたのだ。のぞみさん、俺と結婚してください。必ずあなたを幸せにします。
はい。よろしくお願いします。私はまさに天にも昇る心地を味わった。このまま死んでもいいなんて思えるほどに、彼からのプロポーズが嬉しかったのだ。そして父に結婚の報告をすると、とても喜んでいた。のぞみ、よかったな。天国にいる母さんも絶対に喜んでくれているぞ。そうだね。お母さんに素晴らしい結婚式を届けられるようにするね。私の母は10年前に病気で亡くなっており、それからは私と父は親子2人で暮らしてきた。母にも私の花嫁姿を見せてあげたかったが、きっと天国で微笑みながら見守ってくれるだろう。それから私と彼は両家の顔合わせなどを済ませて、無事に結婚式を挙げた。私の友人たちや職場の人たちは、私のことを大いに祝福してくれて、私は結婚式でも幸せの絶頂を再び味わった。父は社長である立場から、部下の前で涙を流さないようにと必死にこらえていたが、とても感動していることは伝わってきた。何度も私におめでとうと言ってくれたから、父も本当に嬉しかったのだろう。私はこれから来る楽しい結婚生活を想像しながら、とても幸せな状態で結婚式を終えた。そしてそれから夫との新婚生活が始まった。私は以前から夫に頼まれていたので、結婚を機に寿退社をして家庭に入った。仕事は好きだったが、それでも夫との生活の方が大事だ。だから私は躊躇することなく仕事を辞めて専業主婦になった。一生懸命に働いてきてくれる夫のために家事を頑張ろうと私は意気込んでいた。だがそんな思いは一瞬で砕かれることになる。それは夫と結婚して1ヶ月が経った頃のこと。お前さ、もっとマシな料理作れないのかよ。夫がいきなりぶっきらぼうにそんなことを言ってきたので、私は固まってしまった。おい、聞いてんのか。うん。だったらさっさと返事しろよ。常識なさすぎるだろ。それで質問に答えろよ。もっとマシな料理を作れねえのかよって言ってんだよ。何が気に入らなかったの？全部だよ。お前の作る料理は地味すぎるんだよ。もっとガツンとくるものを作れよ。ごめんなさい。体にいいものをと思って栄養バランスを考えて作ってたんだけど。俺は肉とか揚げ物とかが食べたいんだよ。野菜とか汁物とかいいから。明日からはちゃんとしろよな。はい。私はいきなり夫の態度が表変してびっくりした。そしてそれは料理についてだけではなく、他のことに対しても同じだった。風呂の温度がぬるいんだよ。おい、なんで俺が着たい時に服が乾いてないんだよ。専業主婦のくせに、お前全然役に立たねえな。夫の物言いはものすごくきつくて、私はだんだんと夫のことが怖くなっていた。あの頃の優しい彼は、一体どこに行ってしまったのだろうか。そして夫の怖いところは、外面だけはものすごくいいことだ。私の父と会う時などは、今までの好青年といったような、優しくて誠実で、笑顔を絶やさない接し方をする。たまに同僚の方を家に連れてくる時とかもあるのだが、その時も同じように、とてもいい夫を演じる。だが私と2人だけになると、ものすごい怖い顔になって、すべてが自分の思い通りにならないと気が済まなくなるのだ。私は夢に描いていた、優しい彼との結婚生活が一瞬で崩れ去り、絶望した。それからも、夫による度を超えた亭主関白な態度は続いた。私は離婚も考えた。だが夫は私の考えを見透かしていたのか。もし離婚を考えてるんならやめておけよ。と言ってきた。社長の娘がたったの1、2ヶ月で離婚だなんてヤバすぎるだろう。それこそお前の父親の評判にも響いて、会社の評価も下がるんじゃないか。お前が自分の父親を苦しめることになるんだぞ。そんな。
この時、私は冷静になることができていなかった。だから夫からそのように言われて、父に迷惑をかけたくないと強く思ってしまった。私は夫の言いなりになって、辛い毎日を耐えるしかないのだろうか。そんなことを思って絶望した。おい、早くビール注げよ。もうグラスの中のなくなってんだろうがよ。ごめんなさい。たく本当に使えないよな。片親で母親がいないから、まともに家事を教えてもらえなかったんだろ。そんな言い方。ああ、何か文句あんのか。キャー。夫は叫んだ瞬間に、ビールの入ったグラスを私めがけて投げてきた。幸いグラスは顔や体に当たらなかったが、ビールは顔にかかったし、グラスは壁にぶつかって割れた。割れたグラスの破片は掃除しておけよ。俺の足の裏が傷つくようなことがあったら許さないからな。ありえない。私はビールで濡れた顔をタオルで拭き、そして怪我をしないように割れたグラスの破片を掃除した。私がきれいに掃除をしている間、夫は鼻歌を歌いながらお風呂に入っていた。今すぐ風呂に入りたいのは私の方だ。少しずつ私は夫に対して怒りがふつふつと湧き起こってきた。夫はこのまま私が離婚に踏み切れないと思い込んでいるだろう。ふざけるな、私だってやられっぱなしではいない。今までは夫の勢いに飲まれていたが、私だってやるときはやる女だ。絶対に言いまかされないわ。私はこの時、夫と戦う覚悟を決めた。それによってこれからどうなろうと気にはしない。その時はその時だ。父だって理解してくれるだろう。それから数日後、再び夫が理不尽に切れる場面が訪れた。それはとあることがきっかけだった。今週末、海外に留学をしていた友人が帰ってくるから、みんなで帰国のお祝いをすることになったんだけど、夜飲みに行ってもいいかな。私が夫にそのように相談すると、夫は案の定それを許可しなかった。ダメに決まってんだろ。俺の飯を作らなきゃいけないんだからな。ああ、それなら事前に作って。私がそう言った瞬間、夫はテーブルをバンと叩いた。ふざけんじゃねえよ。俺に作り置きの飯を食べろって言うのか。俺はお前を養ってやってるんだぞ。出来たての料理を毎日作って俺に出せ。そんなこともわからないのか、このポンコツが。相変わらずひどい言葉をぶつけてきて怒鳴る夫。だがもう言われっぱなしの私ではなかった。もう限界よ。実家に帰らせていただきますから。私は感情的になり、夫に初めて反抗した。すると案の定、夫は顔を真っ赤にして怒り出した。ふざけるな。そんなの認めないぞ。夫はこの上ないほど怒っていたが、私だって負けられない。あなたが認めるとか認めないとか関係ないわ。私を奴隷のように扱うあなたとは一緒にいられません。じゃあ二度と戻ってくるな。離婚届を書いてから行け。そう言って夫は引き出しから離婚届を出して、私に突きつけてきた。私はもう我慢の限界だった。いいわよ。私がペンを取り記入を始めると、夫は目を見開いて動揺していた。おい、本気か。当たり前でしょ。私はもうあなたとはやっていけないの。夫は私が本気だとわかると、急に慌て出した。ちょっと待てよ。どこに行くんだよ。だから実家だって言ってるでしょ。私は離婚届を書き終えると、すぐにカバンにしまい、荷物をまとめ始めた。夫は呆然としながらその様子を見ている。それじゃあ、今までお世話になりました。ああ、お世話したのは私の方か。私はそうやって嫌味を言い、家を出て実家に帰った。あれ、のぞみどうした？そんな大きな荷物を持っていきなり帰ってくるなんて。父は私の荷物を見て驚いていた。
一方で私は父の姿を見ると涙を流していた。のぞみ。私は気づくと父に抱きついていた。どうしたんだ。一体何があったんだ。私。とにかく家に入れ。お茶を入れるから。父にそう言われて、私は居間へと入っていった。そしてお茶を飲んで落ち着かせた後に、父に全てを話した。父は黙って聞いた後、静かに口を開いた。のぞみ、辛い思いをさせてしまったな。本当に申し訳ない。そんな、お父さんは悪くないよ。いや、まず彼を紹介したのは私だし、それに彼が私を出しにしてのぞみを服従させていたのは事実だ。のぞみは私や会社のことを心配して我慢していたんだ。私に責任がある。父はそう言って私に頭を下げた。そして顔を上げると、真剣な顔で。マサト君については徹底的に制裁を加えてやろう。と言った。私は父の目を見て強くうなずいた。そして翌日、私のもとに夫から鬼電がかかってきた。私は精神的に疲れていて、実家でゆっくりと休んでいたのだが、夫からひっきりなしに電話がかかってくるので、仕方なく電話に出ることに。やっと出た。おい、お前お父さんに何を言ったんだ。俺はすぐにクビになってしまったんだぞ。何って、あなたにされたこと全部よ。心ない暴言の数々。お父さんを利用して私を脅してきたこと。さらには片親であることをバカにしたり、私のことをずっと否定してきたこと。そんなことを実の娘から報告を受けて、怒らない父親がどこにいると思うの？まあそんなことを嫁に言う男なんて、会社でも信用を得られないでしょうね。ふざけんな。俺がお前にひどいことを言った証拠なんてどこにもないだろ。私を舐めないでちょうだい。あなたからされたことは、途中から日記などの記録に残しているし、会話だって録音アプリで録音しているわ。あなたが日常的に私に暴言を吐いていたことは、もう証拠がたくさん残っているの。そんな。あとあなたがクビになった理由は他にもあるそうよ。父は今まで会社を辞めていった人たちに連絡を取ったの。その人たちはみんな、転職だとか実家の都合でなどと言って辞めていった人たちだったんだけど、父が尋ねると、みんな本当の理由を話してくれたわ。みんなあなたにパワハラを受けて、さらには手柄を横取りされていたそうね。父があなたをクビにして、みんなを呼び戻したいと思っていると告げたら、喜んで協力してくれたわ。外面だけは本当にいいから、あなたの本性に上の人たちは誰も気づけなかったのね。私の父すら欺いたんだもの。大したものよ。だけどいつまでも悪いことをしたままのさばることができると思わないでちょうだい。あなたはもうあの会社は愚か、同業他社への転職も無理よ。そして私はあなたから受けたモラハラについて、慰謝料を請求するから。慰謝料？ちゃんと医師の診断書ももらってるわ。弁護士を通して通達が行くから、支払ってちょうだいね。あなたはもう地獄に落ちるしかないのよ。そんな。元夫の声はもう生気を失ったような声だった。私は父と協力して、彼に制裁を加えることに成功したのだ。その後、元夫は私に慰謝料を支払うことになった。現在はバイトをしながら、給料の半分以上を慰謝料の支払いに充てながら生活をしているそうだ。今回のことで義実家からも縁を切られたらしく、頼れる人が誰もいない状態で、孤独に寂しい日々を送っているそうだ。だが自業自得だし、本当にいい君だ。一方、私は実家に戻って再び父と暮らし始めた。そして父から、もしやる気があるなら、社長を引き継ぐことを前提として一緒に働かないか。と提案されたので、私は父の会社に入ることにした。現在は社長の座を引き継ぐために、
毎日一生懸命に働きながら仕事を覚えている。これからも私は父と仲良くしていきながら、親子で会社を盛り上げていきたいと思う。母さん、俺からのささやかなお礼だよ。気にせず好きなように使ってね。ありがとう、マサト。心優しい息子は、私にずっと仕送りをしてくれていたそうだ。せっかくの行為を無駄にしないためにも、私はお金を受け取ることに。だが銀行の窓口に行くと、私は受付の人に驚きの発言をされた。お客様が引き出せる金額は124円になりますが、よろしいでしょうか。頭の理解が追いつかない。一体誰がこんなことを。その時、とある人物が思い浮かんだ。私はのぞみ、62歳の主婦。現在一人暮らしをしているものだ。今は亡き夫と息子と3人で一緒に過ごしたこの家も、一人だと随分と広く感じる。年季も入っているし、交通の便も良くないが、それでも愛着があるから私はこの家に住み続けている。息子のマサトはすでに34歳となり、会社員としてバリバリ働いている。息子は昔から性格が良くて優しい。現在も定期的に顔を見せに来てくれて、私を安心させてくれる。息子は昔から真面目な子で、学生の頃は勉強を頑張り、高校も大学もレベルの高い優秀な学校に進学した。そして大学を卒業後は大手企業に就職。現在は課長として部下を持ちながら一生懸命に働いているようだ。そんな中、息子が帰省してきた時にこんな報告をしてきた。母さんに紹介したい人がいるんだ。それってつまり。ああ、結婚するってことだよ。結婚？私は息子からのいきなりの結婚の報告に驚いた。そしてとても嬉しかった。おめでとう。お母さん、とっても嬉しいわ。結婚するのが少し遅くなってごめんね。いいのよ。あなたの人生なんだから。あなたが結婚したいタイミングでしてくれればいいの。いい人が見つかってよかったね。ありがとう。今度婚約者を連れてくるから。私は思わぬ嬉しい報告に心が躍った。そして大事な一人息子が結婚することを感慨深く思った。それから2週間後、息子は休みが取れたタイミングで婚約者の女性を連れてきた。はじめまして、ゆかと言います。どうもはじめまして。マサトの母です。息子の婚約者はとても綺麗な人で、笑顔が素敵な方だった。私たちは食卓で息子たちが買ってきてくれたお茶菓子を食べながら、いろいろと話した。ゆかさんと息子は合コンで出会ったらしく、彼女は息子の5歳下だそうだ。若い子だなとは思ったが、まさか5歳も離れているとは思わなかった。でも息子は仕事中心で頑張りすぎるところがあるから、それくらい若い子に支えてもらった方がいいかもしれない。とにかく息子にいい人が現れてくれて本当によかった。その後、私は両家の顔合わせで、相手のご両親とも会ったのだが、ご両親も優しい人たちで、いい雰囲気で顔合わせは終了した。それから息子とゆかさんは結婚式を挙げたのだが、とても素敵な結婚式で、ほっこりとした。ついに息子が親離れをしてしまったなと、寂しい思いも少しあったが、それでも息子の晴れ舞台を見れてとても嬉しい。ゆかさんもとてもいい人だし、これから息子は幸せな結婚生活を送れることだろう。それから私はいつもの日常に戻った。5年前に夫を病気で亡くした私は、夫の遺産と週3日ほどのパートで生活をしていた。夫は長年働いた会社で役員にまでなっていたので、遺産はかなり入ってきた。そして私は割とつつましく生きる方だったので、パートだけでも十分に暮らせている。
息子夫婦は結婚後も定期的に顔を見せに来てくれて、私にはそれだけで幸せだった。息子嫁は私が料理を振る舞うと美味しいと言ってくれて、本当にいい子だなと思った。息子夫婦はうまくいっているようで、幸せな新婚生活を送っているとのこと。彼らの近況を聞き、そしてたまにこうして顔を見られるだけで、私は幸福な日々を過ごせているなと思った。だがそんな時、私の身に思わぬ出来事が起きた。私は家の階段で転んで、大怪我をしてしまったのだ。なんとか意識を保ち、救急車を呼ぶことができたが、私は病院に運ばれて入院することになった。母さん、大丈夫か？ああ、マサト、来てくれたのかい？そりゃ救急車で運ばれたなんて聞いたら飛んでくるだろ。ごめんね、心配をかけてしまって。いや、いいんだけど、大丈夫なの？とりあえずはね。でも足をかなり痛めてしまったようで、入院をしてリハビリも必要みたい。そうなんだ。何かあったらいつでも頼ってくれよ。ありがとう、マサト。そしてユカさんも息子と一緒に来てくれたのだが、私に優しい声をかけてくれた。お母さん、私は専業主婦なので、日中でも来れますから頼ってください。ありがとう、ユカさん。私はこんなことになってしまって、自分が情けないなと思ったが、息子夫婦がそうやって優しい声をかけてくれて、嬉しかった。そして私は息子嫁に着替えを持ってきてもらうことにした。息子嫁はすぐに取りに行ってくれて、他にも私が好きな和菓子屋さんの和菓子を買ってきてくれて、本当に優しい人だなと思った。ゆかさん、本当にありがとね。気にしなくていいですよ。全然暇ですから。他にも何かあったら何でも言ってくださいね。息子嫁の優しさに私はとても感動していた。本当にいい子と息子は結婚できたなと思う。それからも息子嫁は定期的に見舞いに来てくれた。私は息子に息子嫁が見舞いに来てくれていることを感謝している旨を伝えると驚いていた。ゆかが一人で見舞いに来てくれてるの？ええ、そうなのよ。もしかしてマサトが頼んでたわけじゃないの？俺は何も言ってないよ。それじゃあ自発的に来てくれたのね。ゆかが自ら言ってたなんて嬉しいな。いいお嫁さんを持ったわね。そうだな。母さんのことを大事にしてくれて惚れ直したよ。逆にあんたが捨てられないようにしないとね。怖いこと言わないでくれよ。ちゃんと大事にしなさいよ。わかってるよ。その後、私は無事に退院をして家に戻った。そしてそれからリハビリに通うようになったのだが、ゆかさんは気を利かせてくれて、私を病院に車で送り迎えをしてくれた。ここまで尽くしてくれる息子嫁に、私は頭が上がらなかった。私は彼女のことを本当の娘のように思っていた。私がこうやって困っている時に、誰かが定期的に来てくれるのはありがたい。リハビリが終わったタイミングで、私は今までのお礼として、息子夫婦を高級寿司屋に連れて行き、息子嫁にはとてもお世話になったお礼として、高級ブランドのバッグをプレゼントした。そんな風に息子夫婦といい関係を築けていた私。それからあっという間に月日が流れ、私も一人で問題なく日常を送れるようになった。息子嫁はそれからも定期的に家に来てくれるし、息子も変わりはないか連絡をくれていた。そんな時に息子がこんなことを言った。そういえば、今まで渡していた仕送りはちゃんと使ってる。仕送り？あれ？ゆかに振り込むように毎月頼んでたんだけど、聞いてない？私は聞いていないわ。そっか、おかしいな。母さんが入院してから、俺はできる限り援助したいなって思って、振り込みを頼んでたんだよ。そうだったのね。でも、
私が聞いたのに忘れてしまってる可能性もあるわね。ゆかからは毎回振り込んでるって聞いてるから、多分口座にはお金が入ってると思うよ。手数料が無料になるから、〇〇銀行の方の口座に振り込んでくれてるみたい。なるほど、道理で気づかなかったわけだわ。私最近そっちの口座は使っていないのよ。そっか、そうだったんだね。1年間くらい振り込んでるから、結構溜まってると思うよ。なんか申し訳ないわ。全然そんなこと気にしなくていいよ。母さん、俺からのささやかなお礼だよ。気にせず好きなように使ってね。ありがとう、マサト。心優しい息子は、私にずっと仕送りをしてくれていたそうだ。せっかくの行為を無駄にしないためにも、私はお金を受け取ることに。だが銀行の窓口に行くと、私は受付の人に驚きの発言をされた。お客様が引き出せる金額は124円になりますが、よろしいでしょうか。頭の理解が追いつかない。一体誰がこんなことを。その時、とある人物が思い浮かんだ。それはゆかさんだ。息子は確かにゆかさんにお金を振り込むように頼んでいたと言っていた。だが私の通帳には全くお金が振り込まれていなかった。この通帳は私が使わなくなった状態の時で止まっていたのだ。もしかして、この時、私はとても嫌な予感がした。とりあえずすぐに家に戻り、私は部屋の中を調べた。ない。なんとクローゼットに大事にしまっていたブランド物のバッグや服が数点なくなっていたのだ。だいぶ昔に夫からプレゼントされて保管していたもので、大事な時以外は全く着ないでいたから、私は調べるのが遅れてしまった。それにゆかさんのことを信用しきっていたのもあると思う。彼女は私の懐に入り込み、そして何食わぬ顔で私のものを盗んでいったのだ。そして息子から預かって振り込むように言われていたお金も私に振り込まずに自分の懐に入れているのだろう。私はすぐに息子に連絡した。息子はすぐに家に来てくれて、詳しく話を聞いてくれた。本当だ。通帳に振り込み履歴がない。母さんは通帳やキャッシュカードはどこかに隠しておいて、なくなったブランド物については調べてみる。わかったわ。息子はそう言ってとりあえず帰宅した。私は鍵付きの小さい箱を買い、引き出しの奥にしまった。もう息子嫁を勝手に家に入れることはしないが、念のためだ。それから数日後、息子から連絡が来た。母さん、ちょっと確認しに来てもらえる？今ちょうどゆかは出かけてるから、ブランド品を調べてほしいんだ。私は急いで息子の家に行った。息子は嫁の部屋を調べて、ブランド品を並べて出していた。あ、これとこれとこれ。この3点が私のよ。なるほど。やっぱりあいつが盗んでたんだな。私たちは息子嫁に対して一気に怒りが湧き起こった。表面上は優しくしておきながら、俺たちから金品を奪っていたなんて許せない。私たちで制裁を加えてあげないといけないわね。私と息子はすぐに興信所に依頼して調査を開始した。すると息子嫁はマッチングアプリを使って出会った男性と不倫をしていることが分かった。息子と私は不倫の証拠をつかむと息子嫁を問いただした。ゆか、どういうことだ？お前が俺以外の男性とホテルに入っている写真があるんだが。それって本当に私なの？私は不倫なんてしていないわよ。必死に取り繕う嫁だったが、もう言い逃れはできない。息子はすでに不倫相手にコンタクトを取っていて、慰謝料も請求していたのだ。その時に相手の男性は不倫を認めている。だからいくら嫁が否定しようと意味がないのだ。そんな、あのバカ、正直に話したの？
認めるんだな。どうして不倫なんか。息子が落ち込みながらそう聞くと、嫁は開き直った。あんたなんてただの ATM に決まってるじゃない。顔もいまいちだし、一緒にいても面白くないし、ただ稼ぎだけはいいから結婚してあげたのよ。じゃなきゃあんたみたいな地味な男が、私のような綺麗な人と結婚できるわけないじゃない。嫁はそのように叫んだ。私は自分の息子をバカにされて、この女を殴りたいと思ったほど腹が立った。だがそのタイミングで、インターホンが鳴った。息子が玄関を開けると、そこには息子の義両親の姿が。ゆか、一体どういうことだ。お父さんにお母さん。どうしてここに。マサト君から全て聞いたんだよ。お前ってやつは、どれだけ恥をさらせば気が済むんだ。不倫をしただけじゃなく、泥棒までして、犯罪者じゃないか。犯罪者って、そんな言い方しなくても。うるさい。お前がやったことは犯罪なんだよ。もし赤の他人にしていたら、逮捕されてるんだぞ。息子嫁は自分の父親の発言で、やっと自分がどれだけひどいことをしたか自覚したようだ。彼女は顔を青くして、その場にへたり込んだ。ごめんなさい。私、そんな深く考えていなくて。そうやって謝罪をしてきたが、私も息子も、もう許すつもりはなかった。残念だけど、離婚はするし、慰謝料も請求するよ。そこには俺が母さんに振り込んでもらうように、ゆかに渡していたお金も上乗せするから。そんな。息子嫁は顔面蒼白の状態でうなだれていた。その後、息子夫婦は離婚し、息子は彼女に慰謝料を請求した。専業主婦だった彼女には支払い能力がなかったので、彼女のご両親が立て替えて、一括で支払ってくれた。そして彼女のことは、田舎で農家をしているご両親の親族のもとに無理やり送り、そこで農作業をさせて、収入は全部借金の返済として、彼女のご両親が回収しているそうだ。一方、私と息子はまた実家で一緒に住み始めた。一生懸命に働く息子のために、ご飯を作るのは幸せで、もちろん息子にはいい人を見つけて結婚してほしいが、今はこの親子の時間を大切にしたいと思う。ご視聴いただき、ありがとうございます。本日の物語はいかがでしたか？チャンネル登録よろしくお願いいたします。では、次の物語でお会いしましょう。